体罰で自殺段階があって、そこで初めてね、これスポーツにおけるその暴力っていうものはこれ絶対的にやめなきゃいけないっていうことで大号令かけたので、僕もやっぱりそんなに偉そうにね、これやっぱりその場の、感覚というかそういうものをこう変えていかなきゃいけない、レベルを上げていかなきゃいけない。これは現場で子どもたちに対する閉鎖的なこの保育士とか先生と子どもの現場だけではこの感覚が上がらないから、こういうのは外部の市長が大号令をかけていくしかないですよね。頑張ってもらいたいです、市長には。ただその1歳児クラスなんで、自分たちがどんな目をやってるかっていうのは、これ清原先生言えないわけですね、親御さんには。そこがやっぱりちょっとね、被害の実態がつかめないということがありますので、なかなか解明は難しいと思いますけれども、だけどやっぱりこれ防犯カメラをつけるとかね、いろんなやり方があると思うんですが、しかしそれがなかなか難しいでしょうから、やっぱりこの事件の背景はもう何なのかというね、もちろんギリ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 さっき清原先生おっしゃいましたけども、コロナがあって消毒しなきゃいけない。で、本当に子どもたちから目が離せないわけですよね。さらに一人の保育士の方に対して欧米なんかに比べたらすごい倍以上の子どもたちを見なきゃいけないというストレスっていうのはすごく大きいものがあるっていうのは我々も分かります。それからもちろん元気に笑顔で迎えなきゃいけない。それは自分に潜んで、いわゆる職場環境がどうなのか、それから待機児童問題っていうのがあって、じゃあ質より量を求めてしまう行政の問題もあるんグリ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 どうだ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 人手不足なので、そのクオリティがどうなのかっていろんなとこからやっぱ探っていかないと根本が分からなくなります。だから報告が遅れたってことは、これは役所の組織のマネジメントの問題だから、これは号令かければ治る。ないかもしれませんね。やっぱりどうしても保育士さんとかした終わったじゃないあれ買ったないから大丈夫だよ。じいじに噛みつけじいじに噛みつけじいじにもう防犯カメラがあったっていうことですよね。大丈夫大丈夫大丈夫だよ。大丈夫だよ。あなた暴行したんじゃないですかって保育士の方が言われる可能性もあるわけじゃないですか。いないいない。子供が自ら話してるのに、そのためにも監視カメラつけていいですかっていうやり方はあると思う。すごい警戒する。そう、そりゃそうだわ。ブーンなんて言ったらびっくりするわさ。ブーンって音がしたら。ここのとこね、じいじと寝るのよね、この子。でね、4時半に起きるんだ、この子。で、私のところへ来るわけ。じゃあどうしたしてる？ご飯にして、ご飯にしてって。難しそう。専属チームのいるパディーレにお任せください。秘密は守られます。お電話だけで大丈夫です。専属チームまで。0120-881-920早い給付のパディーレです。相談しよう、そうしよう。保育士さんって職を失う時もあるんですね。まず保育士として働くにはどういう査定が必要かと言いますと、保育士試験に合格するか、または学校などを卒業して保育士資格を得ることが必要です。で、その後、都道府県知事に対して登録申請をして、知事から保育士証というのを交付されることで就職が可能になります。じゃあ職を失う時はどういうケースになるかと言いますと、例えば禁錮以上の刑を処せられる。あとは保育士の信用を傷つける行為をした場合、量的な部分があってね、範囲がかなり高い。なかなか教育をしても治らない部分が多いんです。